こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドファンダからバッドファンダー、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。まず ETF 関連から見ていきますと、先週の仮想通貨 ETP 全般の週間フローが出まして、週間でマイナス1.47億ドルとなってます。先週は10月1日に米国のビットコイン ETF で1日でマイナス2.4億ドル記録したのが話題になりましたけども、他各国の ETP の週間フローを足してもマイナスを記録してます。アセットごとで見ても、ビットコイン、イーサともにマイナスを記録してますね。そして昨日の米国の ETF のフローは全体でプラス2.35億ドルの純流入を記録してます。先週は週間でマイナスとなりましたけども、今週はイーサと切ってますね。イーサの方は各ファンドゼロで、全体でもゼロ。今回いつも通りビットコイン、イーサともにゼロとなってます。ビットコインの価格は現在62,600ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、日本の景気動向指数、ユーロ小売売上高などありましたけども、市場に影響を与えるほどの結果とはなりませんでした。先週の米雇用統計の強い結果から、ビットコインも週明けまで上昇傾向だったんですけども、週明けの米市場明け後、調整に入った展開となっています。これは米利下げの期待が 0.25% と若干落ち着いていることや、中東情勢懸念、また今週の指標ですね、FOMC 議事録、米 CPI の警戒などもあって、米株とともにリスクオン資産全般が調整に入っているとの見方が強いです。ただ個別株やアルト、ミームなどは未だ単独での強さが見られますね。米国債金利は 4.002 を推移しておりまして、ナスダックが 19,800、S&P が5,699、ダウ平均が 41,954、キンゴールドが 2,642 ドル、日経平均が 38,849 円、ドル円が 147.90 円となっています。米国債の10年利回りが 4.0 に回帰したのも注目されています。個別株の方ではマイクロストラテジーの続伸が注目されています。仮想通貨関連株が市場全体とともに調整に入る中ですね、マイクロストラテジーはプラス 5.43% と単独で強くなっています。先日のビットコインの買い増しやレバレッジ ETF の立ち上げなどが要因とされてますね。価格も ATH 近くとなっています。あとはマイニング企業のライオットプラットフォームズが AI 事業に参入する可能性があるという噂が出ています。先日のコアサイエンティフィックの AI 企業との提携で株価が上昇した例もありますので、こちらも今後が期待されています。株価もプラス 3.95% と、こちらも比較的強くなっています。あとはメタプラネットがさらにビットコインを 108.7BTC 買い増し報告をしています。これまでは資金調達からだいたい2億円相当の買い増しが報告されてましたけども、今回は10億円と、さらに規模が多くなっています。これで総保有量は 639.5BTC と、株価は1000円を割ってますけども、週明けプラス 7.86% と反発してますね。ビットコインの先物の方では OI は全体でマイナス 2.03%、額としては331億ドル相当、比率としては全体ではロングが 51.9%、バイナスミはロングが 58.5% と上襟になっています。今後の指標としては本日10月8日に米貿易収支、10月9日にニュージーランド、インド、イスラエル中銀政策金利、10月10日に FOMC 議事録、米 CPI などが控えております。他アナリストの見解では、過去のサイクルで10月が強い傾向と、米利下げがあることから強気が継続するとかですね、あとは上昇要因も多いけども、中東情勢リスクが長引く可能性があるとか、あとは先日の中国景気刺激策から、米株ビットコインから中国株に資金が流れてるんじゃないかという、JP モルガン、QCP キャピタル、BTC マーケッツなどの見解が注目されています。個人的には週明けまでに65,000のラインを超えられるかどうかを注目してたんですけども、結果としてはその手前の64,500で折り返して、再度62,000の攻防という展開となっています。今週もまた注目指標が並んでまして、その都度反応すると思いますけども、これから取り上げる米大統領選の進捗やですね、仮想通貨市場単体のファンダでは結構市場にプラスになるような要因が多くなってるんで、中東情勢の事故がなければですね、また上への期待が強まるんじゃないのかなと個人的には思います。チャートだけ見たら意識されるラインは引き続き上は65,000、下は6万ドルあたりですね。本日注目指標の米貿易収支はですね、日本時間9時半に予定されています。事前予想では前回からの回復が見込まれてますけども、この時間帯にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサーですね。まずオンチェーン関連では新たな提案 EIP7781 が
提出されていることが注目されています。内容としては、イーサリアムのスロット時間を12秒から8秒に短縮することで、ロールアップチェーンの削減、トランザクションスループットを約 33% 向上、ピーク時の待機幅要件を下げて、ネットワーク効率を維持するものとされています。これ今現段階の私の理解で説明するとですね、今までのブロックチェーンの仕組み的には、トランザクション処理速度を向上させると、チェーンに負荷がかかってしまう。逆にチェーンの負荷を下げるためには、トランザクション処理を抑えるか、より効率化を図る。天秤のような仕組みになってて、どっちかを取るしかないような仕組みなんですけども、今回提案されている EIP7781 でのアプローチではですね、理論上では負荷を増やすことなく、トランザクション処理速度が上がると、より効率化ができるということで、注目されています。この提案が承認されればですね、またアップデートに向けて、イーサへの期待が膨らむ要因にはなると思うんですけども、今後どうなるのか注目ですね。あと他では、ホワイトハットハッカーが支持するチェーンとして、イーサリアムが1位になったこと、ビタリックが送りつけられた18万2000ドル相当のミームコイン、ムーデンをイーサに換算して、慈善団体に寄付したことなどが注目されています。このホワイトハットハッカーが支持するチェーンってね、単純にハッキングが多いからなんじゃないかなと思うんですけど、報酬以外にも魅力はあるみたいな書かれ方をしてますね。あとこのビタリックに送りつけられたムーデンに関しては、このビタリックの投稿から急騰してますね。3日前と比べると40倍にはなってます。トランプ氏とかもそうですけどもね、著名人に送りつけて時価総額を上げるムーブは未だ行われているようですね。イーサの価格は現在2438ドル、BTC 建ては 0.0389 と、先物の方では OI は全体でマイナス 2.85%、額としては112億ドル相当、比率としては全体ではショートが 55.3%、バイナスミはロングが 73.6% としたようになっています。週明けになってもですね、ETF もビットコインと比べて流入もなく、BTC 建ても時間足でそこになっている 0.0385 で、かろうじて耐えている展開です。先ほど取り上げた EIP7781 の提案もですね、プラス要因の種にはなりそうですけども、価格に影響するのは少し時間がかかりそうですね。チャート的にはここで反発すれば強い形が作れそうですけども、ここを下抜けるとなると、BTC 建てでは 0.035、ドル建てでは2200と、さらに下の攻防に向かう展開となりそうですね。今後、上昇の起点となるイーサ単独のファンダが出るのか注目ですね。あと、ここからその他の動向になります。SEC 委員長ゲンスラー氏の後任として、ロビンフッドの最高法務責任者、ダン・ギャラガー氏が指名される可能性があるという報道が出ています。報道によるとですね、トランプ氏が大統領選で勝った場合、このダン・ギャラガー氏が指名される可能性があるとされてますね。で、これまで SEC 委員長関連で話題になったことをざっくりまとめるとですね、現在委員長のゲンスラー氏の任期は2026年までとされてるんですけども、この大統領選で政権が変わらなければですね、ゲンスラー氏が退任したとしても、現政権の息のかかった人物がまた後任に指名されるんで、仮想通貨業界もそこまで変わらないだろうと言われてたんですけども、トランプ氏が大統領選で勝った場合ですね、トランプ氏は大統領に就任した初日にゲンスラー氏を解任すると発表しています。で、共和党側の公認候補はですね、これまで何人か挙げられてるんですけども、今回はロビーフッドのダン・ギャラガー氏が指名される可能性があるという報道が出てます。で、このダン・ギャラガー氏が SEC 委員長に就任した場合ですね、どういうことが期待されているかというと、まずこのダン・ギャラガー氏自体がですね、現時点での SEC の仮想通貨界隈への対応を批判してるんで、以前までの SEC の厳しい対応が緩和される可能性があると。で、そして SEC は現在、ロビーフードに対して、証券法違反の関わると取り扱っているということで、ウェルズ通知を送りつけて、訴訟に負わせてるんですけども、このダン・ギャラガー氏自体がロビーフード側なんで、その辺の訴訟問題もクリアになる可能性があると。で、他の共和党側の候補者にはですね、元 CFTC 委員長などが挙げられてるんですけども、これまでの候補者と比べても、このダン・ギャラガー氏が SEC 委員長になった方が、仮想通貨界隈が大きく変わる可能性があるということで、一部からまた期待が集まっているという状態ですね。そして大統領選の勝利者予測もですね、つい先までハリス氏が若干リードしたままずっと拮抗してたんですけども、現在はトランプ氏が単独トップとなっています。ハリス氏が候補として上がってから最大の差がついたということで話題になってますね。こちらも仮想通貨市場が盛り上がる要因の一つとされています。大統領選の今後の進捗にも注目ですね。あとその他国ごとの動きでは UAE が仮想通貨取引の付加価値税を免除したこと、香港 SFC が仮想通貨取引所のライセンスを一括承認予定だと声明を出したのが注目されています。で、この UAE の非課税の動きも仮想通貨取引が活発になる要因になりますし、
香港のライセンスの件もですね、これまでは仮想通貨事業者のライセンス取得の条件が厳しすぎて、OKX やゲートなど中華系の取引所が申請を取り下げたりしてたんで、今までは市場にとってはマイナス寄りのファンダとして捉えられてたんですけども、今回の SFC の声明はかなり前向きなんで、これも市場にプラス要因になるんじゃないのかなと思いますよね。香港の ETF も未だほとんど動きなく、寂しい感じになってますけども、相乗効果でこれから盛り上がるのか注目ですね。あとここからアルト関連になります。前回ですね、関係者のアドレスがロック期間を無視して550万ドル相当のトークンを売却していることが問題視されてたエーゲンレイヤーですけども、新たに声明が出されてますね。エーゲンレイヤーはですね、今回の事件ではある投資家の電子メールスレッドが悪意のある攻撃者によって侵害されましたと。その結果、エーゲントークンが誤って攻撃者のアドレスに転送されました。攻撃者は盗んだこれらのエーゲントークンを分散型スワッププラットフォーム経由で販売し、ステーブルコインを中央集権型取引所に転送しましたと。同社はこれらのプラットフォーム及び法執行機関と連絡を取っています。資金の一部はすでに凍結されていますと。この侵害はより広範なエコシステムには影響を及ぼしていません。プロトコルやトークン契約に基地の脆弱性はなく、この侵害は大きな機能とは関係ありませんと。当社は引き続き状況の調査を行っており、詳細が判明次第掲載する予定ですと X に投稿してまして、被害に遭ってしまったと主張してるんですけども、他の反応を見るとですね、攻撃者と思われるアドレスに一回テスト送金をしている形跡があるんですね。で、フィッシング詐欺だったら、こんなテストなんてなくて、一気に抜かれるんですけど、テスト送金してる時点で通常の送金する人の手順なんで、エーゲンレアが主張してるフィッシング詐欺とは違うんじゃないかと。やっぱり売ったんじゃないかみたいな疑いが未だにある状態なんですね。まだ真実はわからないですけど、信用回復にはまだ至ってないのかなと思いますね。エーゲンの価格は現在 3.4 ドル、BTC 建てはマイナス 1.4%、時価総額は121位ですね。疑惑は出てますけども、価格は保っている状態です。TBL も100億ドルキープとなってます。今後信用を取り戻せるのか注目ですね。あとその他資金調達関連では、開発サポートツール提供のレイヤーが600万ドル調達、マラソンデジタルのアンデロが RWA プラットフォームアバントを発表しています。これらの今後の展開にも注目ですね。今日このところですが何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。